洗濯が終わった後、見た目をきれいにするために蓋をカチッと閉めてない。実はそれ、洗濯機の中に大量のカビを繁殖させている原因かもしれないんだ。使い終わった直後の洗濯槽は、水分が残っていて湿度 100% のサーの状態。蓋を閉めちゃうと湿気がこもって、黒カビの絶好の温床になっちゃうんだよ。正解は、次に使うまで蓋をずっと開けっぱなしにしておくこと。これだけで、カビの発生を劇的に抑えて洗濯物が臭くなるのを防げるよ。君の家の洗濯機、本蓋は開いてる？閉まってる？コメントで教えて。